ございます。すみぞめさん、おはよう。あれ、夏目さんだけですか？今のところは。秋月さんはすぐ来ると思うけど。おはようございます。おはよう、秋月さん、日内谷さん。あ、みんなもう来てるんですね。おはようございます。おはようございます。おはよう。おはよう、めいちゃん。うん、おはよう、のぞみちゃん。さてと、とっとと制服に着替えちゃわないとね。日焼け跡ってなんかいいなと思って。そうかな。結構恥ずかしいんだよ、全然白く戻らなくて。メイさん、もともとの肌は結構白いですよね。あ、ほんと綺麗な肌。ちょっと触っていい？くすぐったいです、夏目先輩。そういうのぞみさんも肌綺麗ですよね。こういうのもちもちって言うんですか？あ、それわかる。触ってるだけで気持ちいいのよね。あ、そこダメ、私そこ弱くて。それにのぞみちゃん、おっぱいも大きいし。おっぱいは今関係なくない？それに大きいと結構大変なんだよ。服が制限されるし、重いし、汗かくし、走ると痛いし。その走ると痛いって感覚がよくわからないんだよね。何？乳首擦れて血が出そうとか？私結構前から大きくなり始めたんですけど、昴生君ってあの通り無神経なところがありますから、セクハラとか気にせず、というかセクハラだと気づかないで失礼なことを言うから。もしかしてのぞみちゃんって先輩と実は付き合ってるとか？あ、それはない。おお、思った以上にあっさりと。あ、ドキッとしたこと思い出した。え、なになに、どんなこと？朝に、その、あの、昴生くんが一人で勝手に元気になってて、たまたま見ちゃって。それってまさか、その、あの、あ、朝立ちですね。だからそういうこと言わないで、恥ずかしいから。夜間陰茎勃起現象？言い方の問題でもなくて、というか、そんな言い方するの？お母さんに相談したら、そういうものだからって。相談したんですか？お母さんに？はい。体の大きな弟は一人で十分ですよ。これ以上は欲しくないです。のぞみちゃん、とりあえず一人は面倒を見ることが前提になってるよ。はっ！先輩の話をするときって、のぞみちゃん結構楽しそうに話すもんね。そうかな？そんな顔してるかな？ちなみに、のぞみちゃんの好みって？好み？それは、なかなかハードルが高いですね。私、そんなにわがまま言っちゃってるんですか？わがままと言いますか。そんなに難しいことなのかな。昴生くんでもできてるようなことなのに。もしかして、私の好みって。